猫の鳴き声にはたくさんの意味があります。その中でも嬉しい時にだけ見せる鳴き声があるんです。今回は猫が嬉しい時の鳴き声3選をご紹介します。鳴き声1、ゴロゴロ、喉を鳴らす音。リラックスして幸せを感じている時に喉を鳴らします。飼い主のそばでゴロゴロするのは安心している証拠なんです。鳴き声2、短く高い声でにゃっと鳴く。これは嬉しいよ、遊んでといったポジティブな気持ちを表しています。鳴き声3、チュルチュルやクルルといった柔らかい鳴き声。飼い主に甘えたい時や一緒にいるのが嬉しい時に出す特別な声です。猫が嬉しい時の鳴き声3選はゴロゴロ、高い声のにゃ、チュルチュルクルルでした。あなたの猫はどんな声で嬉しいを伝えてきますか？次回もお楽しみに。チャンネル登録お願いな。